すべてを失うことを恐れない。イエスは彼らに言われた。来なさい。私に従って来なさい。すると彼らはすぐに網を捨ててイエスに従った。マルコ1章17節と18節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。当時イエスに選ばれた12人の弟子たちのことを想像することができます。彼らはガリラヤ湖の近くの丘の中腹にいました。私は何を想像しているのでしょうか？12人の男たちは仕事と家族を捨てて、革新的な新しい教師に身を捧げました。彼らは自分たちが直面することになる政治的、宗教的、そして経済的な課題について知らなかった。それにもかかわらず、彼らがまだイエスに従っていることに私は驚いています。今日でも、イエスは弟子たちに同じことを求めるだろうと私は確信しています。イエスは私たち一人一人に、イエスに従い、イエスを愛し、イエスに従い、イエスの名をすべての人に述べ伝えるように求めておられます。マタイ伝28章19節と20節。神の証明には、私たち一人一人に対する神の美しい計画があります。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。主よ、あなたの計画は美しい。私の人生において、わからないけど、そして私は理解できない、あなたのすべての道。私は以前は神を知りませんでした。重い感じがする。心は苦しみ。そして私は無力だ。すべてに直面して。でも今は理解しています。あなたは私を助けてくれる。今私は見て、感じます。あなたの計画は美しい。でも今は理解しています。あなたは私を助けてくれる。今私は見て、感じます。あなたの計画は素晴らしいですね。1958年に米国が宇宙計画を開始したとき、最初の宇宙飛行士に選ばれたのは7人でした。スコット・カーペンター、ゴードン・クーパー・ジョン・グレン、ガス・グリソム、ウォルター・シラー、アラン・シェパード、そしてディーク・スレイトンの7人は、これまで誰も行ったことのない場所に行くことに選ばれたので、どれほど幸せだったことでしょう。しかし、宇宙飛行士として彼らは様々な予期せぬ危険、課題、試練に直面することを知っています。宇宙飛行士たちは皆、選ばれたものとして感じていた誇りが、不確かな未来に直面することへの恐怖と相反していることに気づきました。しかし、宇宙飛行士として彼らは様々な予期せぬ危険、課題、試練に直面することを知っています。宇宙飛行士たちはみんな、自分たちのプライドが不確かな未来に直面する恐怖と対峙していることに気づきました。使徒たちや宇宙飛行士たちと同様に、私たちもイエスに従うことの結果を知りません。ああ、主イエス様、私たちがあなたに忠実に従い、私たちの全将来をあなただけに委ねることができるように助けてください。アーメン。今日のインスピレーション。イエスに従うことは常に正しいが、必ずしも簡単ではない。Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku, walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku
Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu, dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu.